元 AKB48 の篠田麻里子が、前髪をバッサリ切り黒髪にイメチェンした写真を自身のインスタグラムで披露し、注目を浴びている。篠田は7日、インスタグラムに、自分では勇気ないけど仕事でこんなに前髪切れるとなんかスッキリ、というコメントを添えて写真を掲載。以前の茶髪で眉が隠れるほどの長さの前髪が印象的だったヘアスタイルから一転、写真の篠田は黒髪で前髪は眉毛の上まで短くカットされている。突然のイメチェンにファンからは、麻里子様らしいのに、新しい。やばい、と驚きのコメントが寄せられているほか、幼くなって可愛い、大人女子、と喜ばれている様子。8日11時の時点で1万4000件以上の、いいね、を集めている。また篠田の、仕事で、というコメントに反応したファンから、映画なの？今度の役楽しみ、と女優としての新作を期待する声も。篠田は、山田裕介のベストセラー小説をもとに、その子厚監督がオリジナル脚本で映画化した、リアル鬼ごっこ。7月11日公開、でトリンドル・レイナ、マノエリナと共にトリプル主演を務めている。最後まで動画を視聴してくださり、ありがとうございました。当チャンネルでは、今後も、あらゆるニュースについて、動画を作成していきます。もしよろしければ、チャンネル登録のほど、よろしくお願いいたします。登録は、下の、チャンネル登録、ボタンを押してください。ありがとうございました。